第493回10月6日水曜日救世軍オンライン祈祷会。聖書イザヤ書6章8節。その時私は主の御声を聞いた。誰を遣わすべきか、誰が我々に代わっていくだろうか。私は言った。私がここにおります。私を遣わしてください。イザヤは汚れが清められたときに誰を遣わすべきか、誰が我々に代わっていくだろうかという神の招きの声を聞きました。神は今も私のために立ち上がって働く者はいないかと言われます。それは決して平坦な道ではありません。しかしイザヤは神の招きの声を聞いたときに、私がここにおります、私を使わせてくださいと自分の汚れや弱さを知った上で答えました。神の栄光は清くしてくださる神に自分を捧げることによって表されます。ローマの信徒への手紙10章15節。使わされないでどうして述べ伝えることができよう。良い知らせを伝える者の足はなんと美しいことかと書いてある通りです。使わせてくださる神に従いたいと思います。共に祈りましょう。今週の祈り。1、神の清さを示す生き方ができますように。2、コロナの感染や後遺症で苦しんでいる人が癒されますように。3、神の働きを進めるための献身者が起こされますように。私たちの汚れを清めてくださる神様、今日もあなたが私たち一人一人をあなたの働きのために使わせてくださることをありがとうございます。主よ、今私がここにおります。私を使わせてください。あなたの栄光を表す器としてあなたが選んでくださいましたから、大胆にあなたを伝えさせてくださいますようにお願いいたします。コロナの問題で苦しんでいる人を支えてください。あなたの清さを示すものとしてください。あなたの清さを伝える献身者をこの時代に次々と起こしてくださいますように。あなたの御心が今行われますように。イエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。